はい。それでは時間になりましたので始めさせていただきます。トレーダーのドロです。よろしくお願いします。すいません。ちょっと今、またチャートのあれが鳴っちゃいました。エアコンが暑くて、ちょっとすいません。ちょっと切りますね。はい。はい。仕事納めの方は、しめじさんよろしくお願いします。しめじさんは、今日です。仕事納めってお休みですか今日から。僕の方は、あと、家庭教師が1件、金曜日に、ちょっと、入ってるくらいで、ほぼほぼ、仕事が、そうですか。仕事納めでした。お疲れ様でした。ね。結構あれですかね、移動とかがみんな多いですかね。帰省ラッシュとかもあるようで。最近ほんとね、ちょっとテレビを見なくなっちゃったので、ちらっと自分が必要なものはね、なんか見れるんですけど、なんか、あと、あれですね、今ちょうど地図を出してるんですが、正月の、1日からの、しののめさんお疲れ様です。もうどうですしのめさん元気になられました？熱は結構早く下がりましたよね。意外に今みんな結構早く復帰してるようですけども、いかがですかね。で、僕の方は一応今ここに地図を載せていますが、トヨタから出発して、今回ですね、経路を1日の昼間から、こんな感じで大阪からこの米子っていうところに抜けて山陰道の方に入っていこうかなと思っています。で、1日目をもう宿は取ったんですけど、米子で取りました。はい。で、2日目に北九州に入っていって、本当ですか。よかったです。初日だけですね。ね。しのめさんそういえばあれ、いつです？九州帰るのはいつですか？僕ね、多分、北九州に入るのが1月2日の夕方ぐらいになるかなと思います。また、TikTok ライブでこう明らかにしたいと思いますけど、で、2日の夜に別府に入って、しののめ、明日の夜ですね。もう明日の夜ドバーンと行くんですね。なるほど、早いっすね。帰省とか、こういう感じじゃないですよね。きっと経路があれですよね。山陰道っていうか夜中の山陽道を通っていくのかな。で僕ちょっと島根のこの、ここ、出雲大社、ちょっとこれ、ルートがこうなってますけど、出雲大社寄りたくて、正月に。出雲大社寄ってから、別府に入っていこうかなと思ってます。で、帰りが、3日の夜ぐらいに、こう、ここ、フェリーですね。大分のところからフェリー乗れるんですけど、松山に入ってって、で、四国を抜けて、戻ってくる。4日の夜には戻れるかなっていう、そんな感じで考えています。これでですね、走行距離が1600キロ。今回、1600キロですね。だって篠宮さんも行って帰ってくるだけで、あれですよね、650キロぐらい九州は。行って帰って1300キロとかですよね、きっと。それくらいですよね、往復。俺ちょっとぐるっと回っていったり、下道通ったりするので、これをね、4泊5日で、今回は回って、で、この、大分のところは、一応、九州36のところの1番から9番まで回って、また調べますけど、で、あと、時間があれば、やっぱり地獄巡りでしたっけ？なんか、いろんな温泉が出るんですよね、ここ。地獄巡りっていうのも
できればやりたい白なって。豆、ジャスト800キロです。結構ありましたね。そうだったんだ。じゃあ往復1600キロって、じゃあ俺と変わんの、これ走行距離1600ですよ。変わんないんですね、これと。1616キロって書いてありますけど。はい。そう。一応ここ、そういう感じで回っていけたらなと思いますけど、TikTok ライブでまた、YouTube ライブ切れちゃうんですよね。やると。この車でこうやると様子。ね。なので、特にもう山入るとすぐ切れちゃったりするから、だったら迷惑かけなかったら、TikTok ライブの方が適当でいいなと思っております。まあ、で、オーディブル流しながら、なんか、まあ、喋っててもいいんですけど、ずっと喋ってるのも大変なので、時に自分が聞きたい、オーディブルを流しながら、こう、過ごしていきたいなと思ってて、まあ、オーディブルも今、半沢直樹流そうかなとか、もっとこう、自己啓発系の流そうか、投資のやつ流そうか、今悩んでますけど、ね、聞きながらこう、ね、こんだけ長いとこ勉強できるので、ちょっと楽しみっていうか、はい、最近なんか、オーディブルやっぱ楽しくて、聞きながら勉強ができるので、やっぱりすごいいいですよね。はい。こんだけ長い時間、車の中にいれば、ね、ずっと音楽聴いててもつまんないし、やっぱ、勉強したいなって思っております。はい。じゃあですね、今日は、まあ、こういう仕事納めっていうこともあって、今年の1年のパフォーマンスを、できるだけ多く、見ていきたいなと思ってるんですけども、今日最初すいません。ちょっと嬉しいことがあったので、あるお話をいくつかさせてもらいたいと思います。はい。なんですけど、見えるかな？ちょっとこれ大きくしますけど、ちょっと切れちゃってるので、こちらで読んでいきますけど、実はこれ何かっていうと、ちょうど僕こう年末年始で、いろんなその方々、仕事の仲間とか、元同僚だとか、そういったところに挨拶をしてるんですね。まあ皆さんも挨拶してると思うんですけど。で、その中で、ちょっと去年まで一緒に大学生の方で一緒に仕事していて、で僕が管理をしているので、で、その大学生の人が今年学校の先生になったんですよ。で、その学校の先生になって今年1年目なんだけど、まあ、新人の先生で、僕の今、家庭教師とかでやってる生徒が、学校の先生になりたい子がいるんですね。うん。で、それで、まあ、せっかくだから挨拶がてら、ちょっと、その先生になった新人の先生に、まあ、今のね、先生がっていう仕事が大変なのかどうかとか、いいとこ悪いとこはどんなことかっていうことをちょっと教えてほしいってことを話したら、回答書みたいのが来て、この文章がもうほんと素晴らしかったので、今日ぜひね、ご挨拶程度にちょっと紹介したいなと思います。この先生になった方は一応高校です。で、しめじいさんも多分、知っている結構有名な高校です。はい。三河でも多分1、2番頭のいい高校じゃないかな。って言うと多分わかるかもしれないです。そこの、今高校2年生を担当しているということですね。あんまり言うとバレちゃうので。はい。まずちょっと読みますね。ちょっとそちら画面切れてると思いますので、僕の方でちょっと下になりますけど読んでいきますね。まずこの先生になりたいということで、なぜ高校の先生になったのかっていうところからですね。はい。まず単純に、中学より高校の英語の授業の方が教えられることが多くて楽しいと思ったから。また、高校の、AAW。高校の方が、生徒の進路が多岐にわたるので、進路指導のしがいがありそうだと感じたから。あとはぶっちゃけて言うと、中学と比べる方が楽そうだなというイメージがあったのと、給料が高いから。でも、
私がやってるとこで学習支援をやってたので、なんだっけ。最後に中学生と、迷ったと。で、今、教員免許は中高両方持ってますと。この学習支援というのが去年まで一緒にやっていたところですね。中学生面倒見てますのでね。いいところ。自分の好きなように授業が作ることができること。確かに。こんばんは。たたねからさめました。よろしくお願いします。お花さんはあれです。お仕事の方はお休みに入りましたか？はい。また教えてくださいね。じゃあちょっと続き読みますね。良いところは、自分の好きなように授業が作れることっていうことです。この、先生、確かに教えてる時ももう自分でこう結構組み立てて上手に教えていらっしゃったし、塾でもやってたので、教え方すごく上手でしたよね。お休みです。本当ですか？よかったです。ゆっくりしていってくださいね。今ちょっと学校の先生になった新人の先生のちょっとアンケートを読んでます。どこだっけ？これでいいのかなという不安はあります。あとは、お給料が他の企業などよりも比べると高いです。もちろん大企業とはより別と。比較的休みも多いかなと思いますと。お子さんがいる先生は保育園の迎えなので早く帰ったり、お子さんの、これ切れてるな。休む時、途中から来る先生もいます。悪いところっていうのは、最初から一人前の先生と同じ仕事をやらされることです。そうですね。先生、新人でも、そうですね。同じことやりますよね。はい。業務量はもちろん少ないですが、最初から事業には一人で立たされるし、他の仕事も任されます。企業、ちょっとこれ、切れてってるな。こっちで読みますね。すいません。ちょっと大きすぎて企業が、どこだ？業務量が少ないのもうちもですね。就職した、企業に就職した友達の話を聞くと、最初は研修で、先輩の仕事を見て学ぶ時間も多いので羨ましいということですね。あとは定時に帰らないことや、休日の仕事が普通になっている雰囲気。やっぱりちょっとブラックですね、このあたり。定時で帰れない。休日の仕事が当たり前になっている。ということですね。高校でもそうなったら、中学ももっとすごいと思いますね。はい。理想とギャップ。大学生の時にはこういう授業がしたい。教材研究しっかりやりたいと思っていたのですが、授業以外の仕事が多いと、まだ仕事に慣れないとあまり授業の準備の時間が取れません。具体的に言うと、生徒会の仕事、事務の仕事、部活などです。あとは進学校なので、授業進度がとても早くて、中学校みたいにゆっくりといろいろなゲームを交えながら楽しく英語を勉強するという感じがなくて、正直自分でもつまらないなぁと感じています。そうですよね。高校の授業って早いですよね。めちゃくちゃ。はい。月にどれぐらい休めるか。基本週2ですが、部活があると週1になります。私は、副顧問だし、そんなにバリバリやる方じゃないので、ということで、力を入れてる部活はほぼ毎日やってると。先生土日休みではないですよね、基本。土曜日も出ますよね。なぜ教員を目指したか。なんとなく正直なんとなくなるんだろうなって漠然とした考えを中学校から持っていたのが大きい。はい。なんとなく教員になるんだろうなって。あとは、高校の英語の授業が楽しかったらだそうですね、この人は。あと大学の時に高校の教育実習に行った時、授業を作ったり、生徒と関わったりすることの大切さ、楽しさを実感して先生になりたいと思いました。ということですね。はい。次行きますね。すいませんね、これちょっと今日面白いと思ったので。同期の先生は何人いるかということですね。2人いるということですね。はい。次、何をモチベーションに先生として頑張ってますかっていうことですね。今教えてる子たちが将来英語を使って、
自分の可能性を広げられたらなと思って、やってるということですね。あと自分のやったことが数字とかに見えてわかる結果になって現れないので、しんどい時ほど次頑張ろうということですね。自分はなかなかで野球部でしたが、今思うと顧問の先生のプライベートってどうしてたんだろうと思います。いやー、本当思いますね。思います。本当にこれ、今日のお昼にもう思ったことをバーっと書いていただいたので、本当にリアルな先生の新人の話ですね、これは。はい。勤務時間はどれぐらいか。朝は基本8時から8時20分の間に出勤しています。帰りは日によりけりですが、18時から18時半まであるので、部活がある日は遅くなってしまいます。もっと早い人は早いし、遅い人は遅い。その人次第です。学校の先生、仕事って、自分で良かれと思ってやっちゃうから、長くいる人は、あと、私立は遅いですね。下校が19時で、門が閉まるみたいなので、先生たちもうちょっといる時もあるみたいです。ただ早く帰れる人は帰るみたいですね。はい。教員をやってよかったと思うところ。生徒が質問してくれたり相談してくれると嬉しいです。先生の授業楽しいですと、言ってもらえると励みになります。はい。次。子供をあんまり好きではなくてもやっていけるか。実は私も多分子供大好き、可愛くて仕方ないという部類の人間ではない気がしますと。その人ではなく行動にですが、子供が好きか嫌いかというより、その子の将来に関心が持てるかどうかが大事な気がします。いや、素晴らしいね。確かに面白いですね。そう。これは僕も同じですね。はい。その子の将来に関心がある。だから僕も家庭教師も塾もこうやって、その子たちの進んでいくところの姿を見て楽しんでるとこはありますね。はい。11番。教員を辞めて他に職業に就きたいことはあるか？あります。一時期病んで転職サイトに徘徊した時があります。あ、そうなんだ。知らなかった。でも、結局、他にやりたいこともないし、辞めるほどでもないかなと思い直して今も続けています。あ、もう一時期ちょっと考えたんですね。病んだんですね。なるほど。この1年間、まだ、先生になって8ヶ月ですもんね。はい。仕事をしていて達成感ややりがいありますかということですね。まだ1年目だし、担任を持っていないので、そんなに劇的ではありませんが、先生に教えてもらったやり方で勉強したらリスニングができるようになったと言ってくれた子は忘れられないと。あと、基本情報で書いたんですけれども、生徒会か。なので、文化祭や体育祭などの行事が無事に終わるとやりきった感がありますと。はい。どんな先生が好かれやすいですか？これ質問してる子がね、実は中学生、うちの生徒が、中学生が書いたので、面白い書き方です。どんな生徒が好かれやすいか、生徒に。高校になると、授業が上手い先生が好かれる傾向が強い。もちろん、積極的に関わるとかね、好かれやすいがあるかもしれないですけど、授業でいかに生徒を引きつけることができるか、先生自体は人間的な魅力です。なのでぜひ先生になるまでにいろいろな経験をしてください。いやーもう、素晴らしいこと言いますよね。今ちょうど思うんですけど、やっぱり社会人になる先生でもっと非常勤みたいな先生が入ってもっと時給高くしてしっかり授業が面白い先生とか入れてくれるとね、学校もいいんじゃないかなと思うんですけど、でも高校の場合だとね、面白い先生よりも分かりやすい先生とかになってくると思うので、そこは予備校的な要素があるのかもしれないですけどね。そう、社会の先生なんかはね、まさにこれ思いますよ。人間的な魅力っていうのも大事だなって本当思います。はい。はい、14番。これからも教員を続けていきたいですか？はい、今続けていきたいと思いますと。担任を持って3年生を送り出したいなと思いますと。
教員になった、15番、教員になった時の周りの評価。安定した仕事なので評価はいいと思います。あと、高校は採用試験の倍率が、なんだこれ高いんだっけ？ちょっと切れてるな。これか。高めなので、すごいねとは褒めてもらいました。あ、倍率が、そうですよ、これ。この方、一発で受かったんですよね。高校の採用試験。多分10倍ぐらいまだあったんじゃないかな。倍率が。だから本当すごいなと思いましたね。16番、辞めてく人はいたか。あとちょっとですね。1年目先生を辞めた人ね。1年目なのでまだ見たことありませんが、多いらしいですね。でも、一般企業に関しても、3年以内で辞めてる人が増えているらしいので、教員が特別離職率が高いわけでかはわかりません。まあ、その通りですね。大学は教育学部か教育大学の方がいいかどうか。まあ、高校にもよると思います。あくまで私の感覚ですが、小中高の先生になる人は教育学部や、教育大卒の人が多いと。高校は例えば国語なら文学部とか自分の専門分野に特化して、学んできた先生が多い気がしますと。私はドイツ語専攻だったので教育系でも英語系でもありません。はい。その学部が自分を希望する教科の教員免許を取ることができるんだったら自分で学びたい、ものを学べばいいと思いますと。最後、先生同士で学歴を聞き合うか。面白いです、これ。質問が面白い。聞き合うことはしないですが、雑談の一環で聞いてくる先生はいます。学歴が低いから、教員になれないということはないです。そうですね。はい。私の勤務校は進学校だから、やたら名古屋大学卒の先生が多くて引け目を感じることがありますが、必ずしも関係があるわけではないと自分で言い聞かせて頑張っています。ということになります。いや、本当に貴重なご意見だと思います。もうなんか、去年までのあの方がこういう風に書けるのはすごいなと思いました。はい。すごい生々しいし、納得することもありましたね。これがね、その中学生が、そうなんだと思ってね、先生に向かってね、頑張ってくれたら嬉しいですけど、まだまだね、階段を登らなきゃいけないなってすごく思ってます。ただ、強い思いがあれば、なれると思うので、で、若いうちは僕は、先生になってもいいし、僕みたいに学習塾の先生とかでも全然いいかなと思うんですよね。自分のなりたいものっていうのがあるだけでもすごく幸せだと思うしね。ぜひね、これからも僕応援していきたいと思いますし、また他の先生になった人とかも今挨拶してて、いろいろ話をしているので、またよかったらね、この YouTube ライブとかなんかでも紹介できればなって思っています。ちょっとトレーダーの話じゃなくてすいませんね。はい。じゃあですね、今日なんですけど、これ、一つ、こちらの方も紹介したいなと思います。今日、投資塾のゆうさんですけど、ちょっと書いておいたんですけど、一つ、注目したい、おすすめのこの、来年度に向けての、投資先で一つ、これ知ってますか？ちょっと待ってくださいね。これ小さくしてみますか？見えるかな？この回ご覧になった方います？3年から5年という、限定ではありますが、米国レバレッジバランスファンドってやつですね。私は考えています。で、私の予想が当たったのか、あるいは外れてしまったのかはですね、数年経たないとわからないので申し訳ないのですが、ちょっと聞きながら、ちょっとだけ説明すると、このバランスファンドっていうのは、多分楽天証券がやっている
USA360 という銘柄で、ちょこちょこ YouTuber さんで紹介してるのもありますけど、ここにあります、米国株式プラス国際先物を、こちらの方をレバレッジをかけて、投資するバランスファンドのことになります。10年物国債の先物を採用しています。で、これがなぜ来年度以降いいのかなっていう理由をここからユウさんの方が話してるので、ちょっとだけこれ聞いてください。今日なんでやってるかっていうと、NISA 口座があるじゃないですか。で、この NISA 口座って12月31日で切れるわけですよ。今年1年分の。まだほら、NISA 口座が、なんていうの、新しい NISA 口座のできる前の制度になるので、これまだ NISA 口座なんですよ。だからもしかするとレバレッジがかかってるから、新 NISA になった時は、NISA は対象から外れる。レバレッジナスダック100もそうだと思いますけど、これも外れるかもしれないですけど、今だったら安いところで NISA 口座で買うことができるなと思って今日改めて紹介しました。はい。12月23日の評価額とかちょっと見てくれ。で、この画面の方が、今の状況でレバレッジそうですね。これよく見てくださいね、このレバレッジですね。はい。SBI 証券の、ものになりますね。ものすごい下がりましたね。多分そのレバレッジっていうだけだとビビっちゃうかもしれないですけど、債券のレバレッジっていうのがどういうものかっていうのをちょっと、知っていただけたらなと思います。米国株式と、はい。米国国債でちょっと今、アウトパフォーマンスの話をしてますね。はい。で、円換算した米国株式指数はですね、ご覧の通り、円安のおかげでプラマイゼロぐらいのリターンとなっています。にもかかわらず、レバレッジバランスファンドの基準価格は今年大きく値下がりしました。株価指数は横ばい。でもまあたくさん投資先はあると思うんですけど、確かに来年投資信託で入れる部分っていうのは僕的にはやっぱりこの全世界株式であったり、まだね、S&P500 もいいんですけど、全世界株式とか、新興国、先進国株式とかね、ああいうところを、新 NISA で入れていくっていうのが王道かもしれないですけど、まあ、分散投資の中として、こういう債券の、バランスファンドっていうのも入れてると面白いかなっていう、まあそういう提案になりますね。はい。3年間の成績はプラス 69% です。これはまあS&P500 と123です。まあバランスファンドのパフォーマンスの違いですね。はい。コロナショック以降ですね、米国は FF 金利を大幅に引き下げました。で、金利の低下は債券価格の上昇につながるため、レバレッジバランスファンドは SP500 のリターンを、この通り大きく上回っていました。まあ、しかし、2022年に入って米国の金利は急上昇しました。その結果ですね、国債価格が暴落してしまって、レバレッジバランスファンドは SP500 に大きく差をつけられました。アメリカの金利ですね。で、第1弾の予想動画で申しましたが、2023年以降、米国の金利は下がっていくと、私は考えています。今、米国の金利、2年、10年債とかどれぐらいだろう、4% ちょっとあるのかな。間違いないと思っています。いつも見てますよね。金利が下がるということはですね、でもそろそろこの金利が高止まりして、まあ、下がっていくではないか。なので、この、国債の方も、まあ、長期的には上っていくんではないかと。今の本当に金利がアメリカではありえないぐらいの水準ですのでね、今年。はい。コロナショック以降の時のように、そういう意味合いでのね、その国債のレバレッジという意味です。国債、もう本当に、上がり方がすごい、こう、少ないじゃないですか。0. 何%とか。レバレッジかけてるっていう言い方変ですけど、株に対してのレバレッジは大きいですけど、債券のレバレッジっていうのは、むちゃくちゃこう、
振り幅が多いわけではないです。もし皆様が2023年以降、これ株は下がるけど、ね、株と債券が上がる場合ね。と予想しているのであれば、EDV が絶好の投資先です。皆様がですね、どのように予想しているかで、使い分けていただけたら幸いです。今日は以上です。はい。ありがとうございます、ゆうさん。ということで、一応ここだけ今日年末に、ちょっとお話ししたのは、僕の方でも、これ見えるかなSBI 証券ちょっと出します。緊急だったっていうか、年末、アメリカの相場、まだ、これ出てるかな？これ注文ってどこで見るんだろう？ポートフォリオで見えるのかな？まだ買い付け、昨日ね、実は、この楽天バランスファンド買いました。NISA 口座で買ったんですけど、多分まだポートフォリオに反映されてないかな。これ SBI 証券の、ポートフォリオになりますけど、NISA 預かりで、まだ入ってきてないですね。はい。じゃあちょっとこちらの方で見て、取り扱いのところをちょっと説明しますね。ここだけちょっとお見せしてね、いきたいと思うんですけど。パワーサーチ出ちゃった。これよく見るSBI 証券の積み立て、NISA とか積み立てのね、投資信託のランキングになるんですけど、このランキングで、ちょっと見ていただく、ずっと、これ今20位ですね。確かね、40何位だったと思うんですよね。ちょっと上からバーっと見てってますよ。22、23位、ノーロイド、ダイワ、チェイ、イフミ。この次かな4、ありました、ありました。これですね。楽天レバレッジバランスファンド、通称 USA360。今ちょうど NISA 口座にはなっております。積み立てもできます。49位ですね。で、これを押します。はい。ここですね。で、今ちょっとユウさんの方でも、このチャート出てますけど、ちょっと。今ちょうど金利がまだ高いところなので、だいぶ評価額低いですね。レバナスと同じように、年商、2022年の1月、8月がピークだったんだ、これ。違うの、もっとだな。ここか。そうですね。2021年の12月30日が17,000円だったけど、今が11,206円ということになってます。で、かなり安いところ。で、債券比率が1対3ですね。なので、債券がレバレッジがかかってるという形。この 3.6 倍って書いてありますよね。はい。債券が3.6 倍だから360っていう名前なんですね、これは。はい。30% ほど落ちてるんですけども、レバナスよりは、安全だと思います。で、僕は昨日、注文を NISA 口座で入れました。そんな多くないですけど、たくさんではないですけどね。だから、債券を買ったっていうのは多分初めてだと思いますけど、今の金利の関係で、金利の方、これ見えるかな？今出てるかな？ちょっと米国のこの金利ね、もう一回確認してみていきますよ。確かね、どっちだったっけ？この US、ちょっとごめんなさいね。この米国債券ってどこ見てたっけ？
もうちょっと詳しいなったから、10年債だった気がするんですけどね。国債の。どっか書いてあったかな。これ、こんだけしか書いてないですもんね。10年債だった気がします。すいませんね。で、今これですね、10年債、これ、いつも見てますけど、2年債が 4.3 で、10年債が 3.8 って、ここね、今まだ高いこの水準があるけど、これを長期で見ると、もっと下がってくると思うので、今すごい高い水準ですので、で、逆相関するという、そういう意味ですね。はい。まあ、いろんな投資先あると思うんですけど、アメリカ一辺倒ではなく、例えば、まあ、いつもで言う、そうです。あ、東雲、普通は10年さん知ってますね。はい。東雲さんはあれなんじゃないです。IG 証券かなんかで国債とかもちょっとチラチラ見たりしてるんじゃないです。はい。チラッと前なんか言ってた気がしたので。なので、まあこういったものを、積み立てていこうかなっていうふうに思っております。この金利を見ていきながら、今、買ってって、まあ来年もちょっとずつ買って、まあいつもね、こうチャート見てますのでね。はい。今がちょうどいいかなっていう、まあそんな風に考えています。はい。よろしかったですよね。それではですね、今日の特集ですね。今日の特集ですけど、あれ行きたいと思います。パフォーマンスですね。今日なんですけど、仕事納めっていうか、この御用納めっていうことで、こんな感じで、実際に、この1年間でこのチャートを見て、これナスダックの先物ですけど、ちょっと見にくいかな、この字が。見えますかね、この年初から1年間でビーッとドラッグして引いて、ちょっと僕は読み上げますので、これナスダックは、こんな感じで作ったんですけど、1年間のパフォーマンスが、マイナス 30.39% でした。そうですね。今年ナスダックは、1年間通して 30% ダウンした。ということで、このグラフを使って、まあ、いろんな銘柄を分析していこうじゃないかと思っております。皆さんもなんとなくは知ってるんだけどっていうことだと思うんですけどね。で、今日、投資信託の先ほど紹介したユウさんが、投資信託の1年間のパフォーマンスは、出してました。これね。どこだったっけ？またそれ見て、もうちょっと出てますね、次の動画が。第1位が何かとか、第2位が何かっていうのをやってました。なので、積み立てて1位だったものが何かとか、一括投資、100万円入れた時に一括投資して何が1位だったのか、10位だったのか、まあ、大体わかると思うんですけど、レバナスがドベだっていうことが、この10個のうちで。はい。それはやってるので、またそこは、ぜひ見ていただいて、まあ、なんとなく自分が投資してるものもなんとなくこれぐらい落ちてるよなと思って。意外にやっぱね、S&P500 は落ちてなかったですね。はい。いや、それより、レバナスがすごかったですね。でも、見たときに、ちょっと分かったのが、ナスダックのホルダーがまだ結構いますね。純資産額とかあるじゃないですか。投資しているその、積み立て投資とかいろいろ投資している人たちの金額があんまり落ちてなかったんですよ。だから、売った人もいるんだろうけど、意外に売ってない人が、ホールドしてる人が多い。ナスダックが。はい。これもわかるようになってます。また、よかったら見てください。はい。はい。それではですね、一個ずつちょっとやっていきたいなと思います。はい。週足です、チャートは。S&P500 の1年間のパフォーマンスを、まず、チャートから見ていきたいと思います。こんな感じでドラッグして引いていきますね。今日現在に行きますね。1年間なので。1月3日から引いて、今、動いてますね、今。今日、ここ。
まだ一番下はここ S&P は3400まで落ちてますけど、今日は今、今日相場スタートしてますね。ナスダック上がってますね。S&P も今持ち直して上がってきてます。週足ですので赤いですけど。これがですね、1年間のパフォーマンスが 21.46% 下落で1年間が締まる。こんな感じでいきますね。今日の相場、すいません。いいですよね。もう、今、上がってる相場ですけどね。はい。次行きますよ。ダウジョーンズでございます。1月の、ここが3日。ここから今日。1年間のパフォーマンスは、おや？さすが。ダウは結局今年1年間で 11% の下落で終わりました。すごいですね、ダウは。11% までしか落ちてなかったですね。あんなに言われてて。はい。さっきナスダック 30% でしたよね。もう簡単に言うと今年はナスダックが 30% 落ち、SP500 が 20% 落ち、からダウジョーンズが 10% 落ちと考えればわかりやすいですね。はい。3指数そんな感じでした。では次。日経いきます。日経はもういつも言ってますね。上がってるか下がってるかもどっちかですからね。パフォーマンス。年初から、ここですね。結局、今日経は 26,100 で下に落ちて出ますので、1年間のパフォーマンスはダウと一緒でした。マイナス 11%。1年間でね、日経225は。で、終わりということになります。あれ？相場いつまででしたっけ？ 31 日あったっけ？アメリカは。もしかしたら31日まで相場続くのかな？年越しも相場やってるってことか。1日2日が休みだった気がしますね、アメリカ相場が。はい。31日ちょっとわかる方いたら教えてほしいです。31日なかったかな？はい。じゃあ、インド行きますよ、その間。ニフティ。今年はインドは良かったって言いながら、年初からはどうでしょうか。1月の3日がここなので、いやー、1月の3日こんな高かったのか。結局は、なんと、いや、結局1年間で見たら、2.6% マイナスになっちゃいました。ほとんどもうプラマイゼロですね。インドはいいって言われたらインドが結局6月の13日のこの週から右肩上がりで上がってて、他の世界が下がってることに比べれば、この半年で持ち直したというのがインドの今年でした。だからいいって言いながらも、ね、後半、6月からこの半年間が良かったというふうに考えた方がいいですよね。はい。ということで、1年間通せばあんまり変わらなかったということは今年本当に世界中で上がってる相場っていうのはほとんどないということになりますよね。インドでこれですもん。じゃあ次、香港行きます。香港。1月の3日から、ここから、香港も下がってるでしょう。まあ、一時期よりはあれですけど、はい。ここですね、香港。今日香港結構上がってるみたいです。2万いきそうですね、香港は。だいぶありました。香港が1年間で、17.6% ダウンでしたね、今年。はい。ということで、香港は一応、10月の終わりに14,000というすごい数字、これ。はい。だってちょっと前まで、2年前まで日経と同じぐらいの、あれでしたよ。3万近くありましたもん。香港も。はい、気づけば半値ですわ。で、今、
2万にたどり着こうかどうかというところ。だいぶきついとこにいますけど、今2万で平均線、こんなとこにぶつかろうとしてるので、また跳ね返される気はしますけど。はい。ということでした。次、上海行きます。上海の1年間のパフォーマンスは、ここ。香港と変わらないですね。上海50は1年間で 18.62% でしたね。来年どうですか皆さん、中国。もうめっちゃ、今なんかそこら中でもうコロナがあって、なんか火葬場の並んでるニュースとか見てびっくりしましたよ。どんだけ、もうワクチンが効かないのは分かったんですけど、コロナ自体の感染力って、あれですかね。もう僕らがそのワクチン何度か打ってるから、そのオミクロン株も大したことない的な感じだと思います。中国の今の、コロナの、なんつうの変異株って、日本と違うんですかね。あんだけ老人の方が亡くなってるっていうのはちょっと、異常ですよね。やっぱ免疫の問題なのかな。もう中国製のワクチンがダメっていうのは聞いてはいるんですけど、いやー、なんか、どうなっちゃうんですかね。もう、勝手に、なんか中国共産党って、なんていうの、極端すぎません？うん。話がちょっと全然違う方向に行きますけど、来年、経済がどうなっちゃうんだろう、中国は。本当に、というか共産党がどうなっちゃうんだろうって本当思いますよ。あんなのでよくやってられますよね。はい。はい、すいません。じゃあ次行きますね。何か皆さんも中国で思うことがあったら教えてください。はい。じゃあイギリス行っちゃいますよ。はい。イギリスの100ですね。1年間のパフォーマンス見てみます。イギリスは割と安定していた1年だと思います。日本と本当に似てますね。ほぼほぼ変わらない。見てください。すごいですね、これ。なんか見方によればダブルボトムみたいですね、これ。トリプルボトムか。パフォーマンスは1年間では結局マイナス 1.16% でインドと同じような感じ。年初580。今が7488なので、ほぼ変わらないと。はい。いうことになります。はい。では、ドイツのダックスドイツですね。ここはちょっとやっぱりウクライナの関係で下がってるはずですね。年初が1月3日がここですので。そうですね。やっぱりイギリスと比べるとユーロ圏はきつい。ダウよりもちょっと悪いですね。1年間で今日現在でマイナス 13% ということになります。ただ、やっぱりウクライナ侵攻によって今回ね、ドイツも3月の初め、ここトリプルボトム的な感じにはなってますけど、だいぶ戻してはきてるんですけどね。はい。ということ。ユーロ。見てみましょう。ユーロも年初から、ここ。13.75。ドイツと同じですね。1年間のパフォーマンスは。13.75 のマイナスです。はい。では、コモディティいきますね。原油。さあ、原油今年1年どうだったんでしょうね。年初が、1月、ここですね、3日。ここ。何これ。すご。原油はこの1年で山を登って下ってほぼ一緒。マイナス 4.49% でした。1年を見ると原油って結局、こういう見方ですよ。変わらないっていうパフォーマンスになってしまいました。今年1年間が本当にインフレのこともあったりとか、ウクライナのこともあったりとかで、登ってはいたんですけど、結局戻ってきちゃいましたね。1年間経てば。
そういう見方ですね。面白いですね。こういう風に見ると。ゲームでもここからまたね、なんかこの60、この週足で見ると、ちょっと分析したいですけど、68から7、このあたりがレジスタンスになっていますので、はい。このあたりまでは、ちょっと週足で見るとどうかなと。落ちてくるかなと。ここから落ちてくるとまた何か要因がないとは思うんですけどね。はい。週足でこう見るの長期戦略でいいですね。わかりやすいというか、66か。66.8。うん。ここをちょっと注目しましょう。今77ですもんね、まだ。こうちょっとうろうろしてますけど。はい。天然ガス見ます。割れてますね。週足なのに天然ガスこんなんなんですね。1月の天然ガスはもうこれなんか本当に長期で見てられるかな、これ。こっか。はい。お、今すごい落ちてますね。プラスの 14% ではあるのか。年初がどう、4.0 年初が。で、今が 4.5。いや、違う、4.5 もめちゃくちゃ安いな、今。これ、ね、あれですよね。1年間でワーストですよね。ここまで来たんだ。天然ガスは今の位置より、そうですね。週足で見ると、4.317。ここか。まで落ちるのかな。今日 4% 落ちてますね。はい。相変わらずボラが高くて、週足で見ても、実線がこれ見てください。太いですよね。太いっていうか太くて長いですよね、これ。すごいですね。どんだけボラが大きいかよくわかりますね、こう見てても。はい。ということで、1年間だと 14% ですけどね。ちょっとこれ、マックス、ちょっと興味はマックス何パーあったんだボラが。152% ですよ。すごっ !1.5 倍になってるってことですよね。いやー、すごいなー。はい。でも天然ガス絶対どっかで需要が来るはずだからね。レバレッジ低くして安く買いたいなーって思ったりもするんですけど、ギャンブルだろうなー。こんだけ高い、ボラが高いと。はい。じゃあゴールドいきます。ゴールドの年初。ゴールド最近上がってきましたよね。1800のレジサポライン超えましたよね。ちょっと最近のゴールドの動き面白いです。ここ。あ、なんと、ほぼ変わらず 2% でした。1年で見ると。ウクライナの関係でドーンと上がってって落ちてって底抜けたのが、いつこれ ?7 月18日が1600。で、もっとだ。もっと下があるわ。すごいですね。これもっと下がありました。9月26日、1613ですもんね。いや、ここすごいな。で、今1814ということでね、戻ってきたという形になってます。今年ゴールドも思えばボラティリティ高かったですね。ちょっと最大ボラだけまた興味があるの見たいです。一番上と一番下ちょっと見て、一番上がウクライナの関係で2060? で、下が1605、1611、ここ。でも 28% か。天然ガスと比べれば全然ですね。28% のボラティリティでした。思えば 28% ってなんか、そうでもないって感じになってて。ナスダックの方が落ちてるじゃん。はい。ということでした。シルバーの1年間ですね。ここ。シルバ
シルバーも結局変わらずですね、今。うわ、すご、もう1000になっちゃった。0.05 ですって。シルバー。あれが出てこなくなっちゃった。これが。この、バーが。1000になっちゃいました。ほぼ変わらないっていう。でも、見てください。週足だとシルバーも面白いですね。もう、なんか、わかりやすいですね。トレンドがしっかり出てるんですね。1週間で見ると。下がって上がってっていう。ね。はい。あと2つ。コーンです。結局インフレのね、ソフトコモディティはどうだったのかという話ですけど、ずーっと上がってって、年初がここ、1月3日ここ、下がってはきてるけど、まだ年初より高い位置にありますね。いや、13.59% ですね。高いですね。はい。インフレのバロメーターでもあるソフトコモディティですが、まだ年初に比べれば高い位置にあります。だから本当にこの年初より下がってくる。そうですね。611までここ下がるかな。そういう形ですね。13%、13.5% でした。なんだっけ、大豆の1年。大豆の1年って言うとなんか収穫みたいですね。ここ。大豆も似てます。似てますね。大豆も 12.83% でした。今年。大豆も今年インフレによってアメリカのインフレでかなり高いところ、ここね、3月4月いましたけど、落としてきて、また今最近伸びてきてしまったと。これ、ちょっと僕、詳しくはわかんないですけど、ソフトコモディティって出荷の時期とかもありますよね。なので、そういう需要と供給だけじゃなくて、そういう出荷時期もあるので、今上がってきてる要素は、インフレと相関関係があるかっていうと、ちょっと違う気はしますけどね。はい。今ちょっと1521で上がってきてます。はい。という、今主要のね、先物取引についての1年間のパフォーマンスを見ていきました。どうしましょう？今日、もう、これぐらいにしますか？本当は、世界の ETF もやろうかなと思ったんですけど、大晦日のこともあるので、ちょっと、大晦日の話っていうか、したいので、最後。そっちの話しますか？また、大晦日でも、チャートの分析ちょっとやるようだったら、こっちやります。これ。インドネシアとか、あるじゃないですか。タイとか。いつもしょっちゅう言ってるこのベトナムとか。1年間のパフォーマンス。ここまた土曜日、年越しライブでちょっと、やりますね。最初。はい。はい。じゃあですね、最後に、年越しライブのことについてお話をしたいなと思います。今日すいません、あれがなくて、参加のやつが。年越しライブで結構やれますのでね。はい。これです。2冊あって、前にお話ししたと思うんですけど、株式これだけは抑えようということで、第1章ということで、こちらの本ですけどね、株式の投資力トレーニングと言います。で、この株式の投資力トレーニングは今やっている株トレの前の本になります。なので、株トレの旧型版として考えていただければいいです。11時からですけど、多分クイズは、最初にちょっと分析とかいろいろやらせていただいたりとかして、30分、11時半ぐらいから年越しに向けてね、クイズをやってきます。皆さんよかったら紅白、篠梅さんとかしめじさん、お花さん、紅白は見ます？ちょっと、今日みたいにお花さんもうたた寝してもらえるといいなと思って。待って、あれ？篠梅さん帰るって言ってましたよね。ってことは、年越しはどういうこと？篠梅、見ません W。あれ？
車の中で年越すの？どういうスタンス？九州にもう帰ってる？ 31 日の夜はもう、博多っていうかあっちにいるってことか。お花、見ません。皆さん、見ません。見ません。ダウンタウンとかもやりますよね。あれ違うか。31の昼にはそうなんですね。12時でまたピンピンになりましたね。そうですね。テレビって何か面白いのやるんですか？K1 とかやるの？いや、マジでわからんわ。っていうか、なんか、YouTube もね、あれだし、まあ僕多分夕方からちょっとコツコツとこのクイズ、仕込んだりとか、勉強したりしてると思いますけどね。まあもし、よかったら、ちょっと夕方から、お夕寝ができるようだったら、ちょっと、頑張って、皆さん、参加してほしいなと思います。ではですね、一応この内容についてなんですけど、こちら。もう、問題の内容だけちょっと言っときますね。1番。PBR0.5 倍。買収ファンドに狙われるのはどっち？見えますかね？これ第1問です。お花、お昼寝して頑張ります。すいません。クイズの回答者みたいにして。これが1問目です。まだ言いませんよ。見えますかね？ 1 問目。もういきなり PBR0.5 倍っていうところから。で、これ、解説が、どうしたらいいんだろう。実はこの問い1をやる前に、この、なんつうのかな。How to じゃないけど、これあるんですよ。なんつうの？こういうものだよ、みたいな、ちょっとした、参考書的なものが。やないですよね。もう、適当に、問題からやっちゃってもいいですよね。いいですかね。1番目からもう、いきなり、どっちってやってますけど、見ていただいて、ね。A 社、B 社、どっちみたいな感じです。やっちゃってもいいですか？勝手にいいですかって言ってますけど。はい。で、これね。じゃあちょっと読んでいきますよ。2番。PBR0.6 倍。買収ターゲットはどっち？ということで、ここを見ていただくと、最初の問題は、PBR に関しての、問題になります。はい。問い8まで。はい。次。問い9。赤字 A 社、PBR18 倍の B 社、買うならどっちっていうことで、ここ9番からは、いろんなチャートを見ていきながら、PBR とかも出していって、買うならどっちかを判断していきます。ちょっとチャートっていうよりも、こういうね、こういう見方ですね。なんて言ったらいいんだろう。バランスシートっていうんです。そういうのを見て買うのはどっちってことで、今までのやつとちょっと最初違うかもしれませんけどね。はい。はい。で、これが、16番までがそんな感じで、今度は、17番からがですね、このあたりまでやれるのかな？とにかく、皆さんがやれなくなったら終わりますけど、高配当。配当利回りに 2.5%。17番、買うならどっち？配当についての、クイズになります。はい。増配銘柄というやつですね。はい。だからいつものテクニカルとちょっと違いますよね。はい。で、24番までやりますと。で、次。25番。いや、もう、いけるかわかんないですけど、一応紹介だけしますね。こっからはチャート分析になります。前回のその株トレの、ものと似てると思いますんでね。見たことある問題があるかもしれません。で、32番あたりは日経平均、ここから買うかどうかということで、
ね、ありますし、まあ、ここでも30番、ゴールデンクロス買うならどっちっていうネタもあります。このあたりは、今の株トレのね、内容とかなり似てるかなと思います。この、本がですね、40番まで問題があります。椅子の選択どっちがいいこれなんだこれ俺もうちょっとこのあたりまだ問題見てないので、33番が意味がわからないです。34番が2号店の椅子がどっちがいいとか書いてある。どういうことですかね。これちょっと問題まだ見てませんので、なんか調べるんですね。はい。とにかく2択ですので、どっちかなっていうことで、まあ、理由がわかればなおさらいいですけど、まあでも、適当でも全然構わないので、どっちがいいかなっていうことでね、40番まで、こちらがあります。でですね、多分ここまでいかないと思うんですけど、こちら。株の実践トレーニングっていう方ですね。こちらの方も、今やってる株トレの延長みたいな形です。で、これ多分40問までいかないんじゃないかなと思うんで、一応予備で、用意しておきます。きっと、東雲さんは朝まで起きてるとか言ってますけど、僕が死んでます、きっと。ここやってたら。今でも喋ってても、まあまあツバがほら、あれじゃないですか。で、いろいろ、考えることもあるので、多分、頭が回らなくなってくると思うんでね。東雲、寝るやつ。寝るやつとか言って。なので、多分こっちはいけないかもしれない。一応、こういう形で写真撮ったり用意しておきますので、はい。できるようにはしておきますが、まあ、はい。こうやってなってるかもしれないし。あ、そうだ。あと、誰か、年越しライブって誰かやってる人とか知ってます？ポストプライムあたりでおるのかな？株の、最近ちょっとYouTuber さんあんま見なくなっちゃったので、株でなんかやってる人とかって、そういうライブやってる人あんま知らないですけど、なんかいますかね？あれなんかお金の勉強の人とかって結構ライブやったりするんですかね？あと、上岡さんとかやるのかな？ほんと最近なんかもうマニアックな感じでやってるのか、全然あれですよね。人が来ないっていうか、年越しライブで普段ね、なんかもし、たまにしか来ない人でもね、なんか、こう、サラさんとかなんか来てくれると嬉しいんですけどね。うん。長いからあれなのか。ちょこっと来てちょこっと上がれないから嫌なのかな。なんかほんと、たまに挨拶でもこう来てくれると嬉しいなーなんてちょっと思いますね。はい。まあ営業じゃないですけど。はい。で、こちらは株の実践トレーニングの方は、東雲、上岡さんはやらないでしょ。あ、そうなんですね。はい。あの人は基本ライブじゃないか。あの人はあれか、録画の方ですよね。ライブ見たことないもんな。あ、そうそう、上岡さんってから、本何冊か本屋さんに見て、パラーっと見ました。ね。あ、そうだ。なんか本当思いましたね。最近その投資の本とか見てても思うんですけど、あ、これだったらなんか本書けるなとか思ったりすることも結構ありますよね。あと、CFD の本って、本屋さん見て1冊2冊あるんですけど、ほんと大したこと書いてないですね。はい。今ほんと YouTuber さんとかの話とかの方がよっぽどためになるなと思ったりしますね。本の方は、いや、ためにはなるんですけど、なんて言ったらいいんだろう。ちょっと深いとこもあるし、情報で、あ、そんなこと知ってるわっていうことも、なんか今、勉強してて思いましたね。なんで、CFD なんかは逆に自分が、なんか時間あれば本書けるなと思ったりもする内容とか多かったですね。うん、まあ、それはいいんですけど。ということで、これがあと、
そうですね。16番までやってそうですね。はい。あ、16番まで違うよな。もっとあるよな。もっとあると思います。ちょっとこれ出したのが少ないですけど。まあ、ここら辺ははい。またでもできなければ、通常のライブでもやるので、全然問題ないと思いますけどね。はい。ということで、次回、土曜日の11時からなりますけどね。カウントダウンライブということ。あと、すいません。1月の5日ももう帰ってくるときに、もう予約できるようになりました。ライブの予告ができるようになったので、もうこれから、木曜日と土曜日で、早くできれば、もう木曜日これやるよ、土曜日これやるよっていうのを入れてこうかなと思います。で、その時に木曜日あった内容でなんか新鮮なものとかあればライブでちょっと話せばいいし、ね、そういう感じで、ちょっと、まあ、ライブは流動的ですけど、木曜日にやれるもの、土曜日やれるものっていうのを出しときながら、まあその時になんかあったことを話せたらいいかななんて思ってます。でもなんかね、YouTuber さんね、思いました。YouTube ライブって、多分、長いじゃないですか。だから、10分とかで喋る人とかの方が、再生回数とかはちゃんと行くんですよ。で、早く見れるし。だけど、ライブはライブならではいいとこがあるので、収益化とか考えるとライブじゃない方がいいみたいですね。どうやら。僕もともとそんな収益化考えてなかったので、こういう感じでやってるんですけどね。生ライブにしちゃって。はい。ますけどね。はい。はい。多分、しめじさんも寝てしまったと思うんですよね。もし、あれですよね。シメディさんが11時から来て、もう、クイズやる前にお酒飲んで寝ちゃったら、年越しライブ早くもうみんな終わっちゃうかもしれないですよね。なんとか12時まではこの時間までは頑張りましょう。ここから、あとは、サドンレスはどこまで行くかわかんないですけどね。皆さんがいなくなったら、本当やめますのでね。お願いします。はい。じゃあ、そんなことでね、土曜日、楽しみにしていきたいと思いますので、シメディ起きてるじゃないですか。寝ちゃったり W。だって俺シメディさんもう寝てると思ってました。すいません。でもシメディさんは本当ありがたいです。11時ジャストにちゃんと来てくださるので、最近はほら、音声のトラブルがないから、まだいいんですけど、まあね。そう、年越しライブちょっと音声変えたりとかなんかちょっといじろうかなって思ってます。ね。なんで、本当に、助かってます。いつもきちっと、監視してくださって。これが、しめじさんがいなかったら、僕多分、とんでもないライブになってる。後からもう消さなきゃいけなかったりとか、ほら、音が入ってなくてわからないとか、そういうのあるじゃないですか。本当にね、思いますよ。はい。本当感謝します。本当皆さんに、こうやって、だらだら喋ってる僕のライブ、ね、来てるので、本当に嬉しく思います。来年そうですね、最初のうちまたね、いらっしゃってた人とかもちょこちょこ顔出してくれてね、勉強してくれると嬉しいんですけどね。なかなか、もうちょっと、トイダさんとか皆さんどこに行ってらっしゃるかもうわかんないので、つまんないって言われたらしょうがないですけどね。はい。はい。じゃあ、今日はそんな感じで、次回、大晦日、23時ということで、楽しみにしていますんで、よろしくお願いいたします。はい。じゃあ今日はそんなところで終わります。どうもありがとうございました。失礼いたします。シメディ、ありがとうございました。お花、お疲れ様でした。ありがとうございました。